吉田拓郎の金曜日の朝。白い靴突っかけて消えたまま背中丸めて歩くたび僕がうろつくこの街はなぜかパリ似ている優しい女のため息なんか聞きたいだけど今でも気にかかる君は捨てた肩にかけかかと潰した運動靴夏終わる板白い靴恋と一緒に消えたまま背中丸は間違ってここまで来てなんか違うこと考えてたなどうしよう2番まで歌ようで次成功できるかどうかわからないけどもう一回とろりとろとろ目が覚める霧も晴れてた赤い屋根チェックのカーテン越しにチェックの日差しが僕の足をくすぐるだけど今でも気にかかる君は突然出て行った旅で見つけた運動靴履き慣れたあの白い靴突っかけて消えたまま背中丸めて歩くたび僕がうろつくこの街はなぜかパリに似ている優しい女のため息なんか聞きたいだけど今でも気にかかる君は捨てた肩にかけかかと潰した運動靴待つダメだダメだもう一回もう意地だね意地
とろりとろとろ目が覚める。霧も晴れてた赤い屋根、チェックのカーテン越しにチェックの日差しが僕の足をくすぐる。だけど今でも気にかかる。君は突然出て行った。旅で見つけた運動靴、履き慣れたあの白い靴突っかけて消えたまま。背中丸めて歩くたび、僕がうろつくこの街はなぜかパリに似ている。優しい女のため息なんか聞きたい。だけど今でも気にかかる。君は捨てた肩にかけ、かかと潰した運動靴、夏を歩いた白い靴、恋と一緒に消えたまま。洗いざらしの残ったお金があと少し、気にするほどの悪いことないなら土曜日バラでも買って帰ろう。だけど今でも気にかかる。君と笑顔見た帰り、小雨に濡れた運動靴、赤いドアに脱ぎ捨てた。いつの間にやら消えたまま。金曜日の朝、うん、これ必ずどっかでね、文字がちっちゃいところが、もう2番のね、夏を歩いたっていうところがちょっと夏っていう自覚多すぎて、それがちっちゃい文字なんで、何を歩いたんけなんてそこでいつも突っかえるんだよ。ね、まあいいや。じゃあ文字でっかくしろよっていう話なんだけど、それをその作業がめんどくさいから、うん、老眼にはなりたくねえなと。で、金曜日の朝って今日金曜日なんだけど、金曜日の朝は今日は不燃ゴミを出した。全然失恋の歌と関係ないんだけど、隔週金曜日は燃えないゴミの日 でうちの燃えないゴミはほとんどツナ、あのマグロサラダ油漬けってやつね、こうこの 薄い缶のあれ、ツナ缶ってやつを俺よく食うんだよ、うん、2日に1回ほぼ毎日からその缶ばっかりたまるわけ、缶と蓋と。不燃ゴミって隔週で十分なんだけど、あんまり燃えないゴミってたまらないんだよ。燃えるゴミはいっぱいたまるんだけど、紙とか食べくずとかね。だけど不燃ゴミってそうそうたまらない。さらにその我が家の不燃ゴミのほとんどはツナの空き缶今日もツナ缶、うん、なんだ5、6個かな、ビニールでキュッとしてポトッと置いてきたけど
隔週で十分。金曜日の朝っていうと、もう不燃ゴミを捨てる日だというふうな感じだよ。こんなあの別れのロマンチックな、うん、歌じゃないと。でこの歌、安井和美作詞なんだけど、安井和美っていうのは瀬戸の花嫁とか作詞してんだよね。ああいう和風な歌謡曲、どっちかって演歌より風な、瀬戸は日暮れてのああいう歌詞を書く人が、こういうなんか都会派のって言っても、これも相当昔の歌なんだけどね、うん、でこうなんか、さすがにあの細かな描写がうまいね。拓郎だと小石は書けないね。でこういうのを、これに限った話じゃないんだけど、こう男女のことを歌にした場合、まあ、ほとんどポップスも歌謡曲も男女の歌ばっかりなんだけど、どういう視点で書くとこう刺さるかみたいな、まあ、メロディーはこっち置いといて、歌詞ね、もう言い尽くされちゃってるんで、表現し尽くされちゃってるんで、ただあのざっくり思うと、ハッピーな恋をハッピーに描いてもあまり歌にはならないっていうか、共感を得ないっていうか、あの悲しい別れの歌っていうのが一番歌になりやすいんだよね。でその聴く人が今現在その歌を聴く人がハッピーであろうがアンハッピーであろうが、それはあまり関係なくて、ハッピーな時でも悲しい歌聞くと、うん、いいねと思って、悲しい時に聞けば、うん、ボロボロと泣いちゃうしみたいな感じだと思うんだよ。あの幸せ満開な彼女とラブラブみたいな歌を歌われても、私の彼は左利きなんて言われても、まああれは別の視点があるから面白いんだけど、なんかね、君たち女の子ゴーゴーなんて言われてもさ、なんか白々しいっていうか、こうどこかね、別れを楽しんでるって言ったら変だけど、うん、虹のこうなんかスニーカー出てくるあたりで、虹とスニーカーの頃っていうか、雰囲気なんか世界観似てんだけど、あとはサボテンの花とかもさ、突然出ていった洗いざらしじゃないや、洗濯した途中に彼女が出てったりとか、これ白い、ズッコを突っかけて出てっちゃったりとか、そういうなんか置き去りに、さっきの歌じゃないけど、置き去りにした男のが突然去ってっちゃった女の子へのこう未練みたいな、わーいみたいな、なぜみたいなっていうところで、あるいはジュリーの勝手にしやがる窓からに、あいつがふらふら行くのが見える、夜というのには、まあ いやそういうなんか別れの歌をなんか越に行ってって言ったら変だけど、別れを楽しんでるっていうかな、なんて言うんだろうな、なんかドラマ、うん、そう、自分がドラマの主人公になったような気になってるシチュエーションが歌になりやすい、うん、現実にもしパッと彼女が出てっちゃって、靴突っかけて出てっちゃって、何の連絡も取れなくなっちゃったり、そういうなんか突然の別れとかあったら、なんでやみたいになっちゃうんだろうけど、歌だとそれがさらっと書けちゃうんだよね、うん、
だから所詮絵空事なんだよね。うん、歌の中の歌詞ってあの嘘なんだよね。現実をそのまま書くんじゃなくて小綺麗にちょっとこうウェットな感じの失恋ソングを書くと感情移入しやすい、うん、あの同棲時代の歌詞じゃないけど歌はもともと涙の住処だからだっていう感じだよ。